ようございます。2024年6月19日水曜日の朝です。今日の体重は 65.80 でした。体脂肪率は 38.5% です。おはよう、アビラちゃん。今日の天気は夏みたいな天気の晴れでございます。暑い。今日こんな天気良くなるんでしたんでしたね。知らなかった。なんか私ですね、今もう10時くらいなんですけれども、起きたのはね普通に8時くらいで、なんか仕事したりね、人になんかこうお仕事のメール返したりとか、なんかちょこちょこやっちゃって、朝ごはんも食べないで、なんかあっという間に時間経ってました。びっくりしました。そんなわけでですね、これからちょっと他にもね、いろいろやることとか打ち合わせが午後から入ってたりとかで、ね、バタつくんですよね今日いろいろと。なのでなんかね、順番にやっていこうかなと思っておりますよ。まずはさよなら見ます。今日の朝ごはんです。今日は潰しちゃったポーチドエッグ、ベーコンとしめじとアスパラ炒めたやつ、きゅうりとトマト、クリームチーズ、焦がしちゃったパンで食べます。今日も撮影でございます。今11時半です。今ね、撮影の途中なんですけれども、本当は今日私ね、近所のお寺の安住寺さんで茜さんのヨガがあったから行こうと思ってたんですけど、足負傷しててね、昨日の時点で結構まだ痛かったんですよね。だからね、行かなかったんですけれども、昨日作った精油をね届けたいなと思ったから行こうと思います。そしたらなんか足ね痛いんですけど、中の方がねすごい痛かったのがだいぶ痛くなくなったから、普通にね歩ける。ちょっとね角度によって痛かったりもするんですけど、もう大丈夫だ。であとはね、傷があるからちょっとその傷が痛いっていうのはあるんですけど、よかった。中の筋肉の方はね、すごいね、人間の体って修復作業が進んだようで意外と大丈夫でございます。坂道どうかな、ちょっとリハビリがてら歩いていこうと思っております。天気もいいですしね、気持ちいい。じゃあ坂道登ってきます。本当に気持ちいい天気でございますね。そしてね、さすがに坂道は痛いね、やっぱりね。ちょっとまた痛くなっちゃったでもまた休めば治るでしょう。そしてアンリュウジさん着いた。あかねさんにもね会うんですけど、今日ね渡辺さん家のかなこさんのベーグルもね販売の日なので、ベーグルも買いに来ました。カゴ持って行きます。こんにちは、ひかちゃん。こんにちは撮ってるよ、すきちゃん。やったー、来たまやさん、いらっしゃいませすきちゃん、まやさんを撮ってください。まやさんです喋れなくなってた。天然石と点々点の魔女たち、よろしくお願いします。よろしくはい、住職が来ましたバイバイ撮ってくれてんのバイバイっていうところ撮ってあげるっていうありがとう、月ちゃん。月ちゃんもバイバイ、ね、ありがとう、ありがとう。じゃあね、バイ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 、出てくんのバイバイ。ほら、住職も撮って、住職バイバイ、バイバイありがとう、撮影バイバイエリコロの動画帰ってきましたよ。暑い夏ですね、暑いですよ。じゃあ一旦中入ってまたすぐ出かけたいと思いますよ。まずは中入ります。今1時15分くらいです。実は今日ね、先月も測りましたインボディ測定日になっていて、さっきベーグル買いに行ったよね、マヤさんに会ったから、これから一緒に行くと思います。
て迎えに来てくれるっていうことでございます。でね、あのね、あかねさんとね、なおみさんもね、今行ってると思います。ちょっとみんなで会えるから行きたいと思いますよ。行きます。インボディの会場、ぬくもりセンター、着いた。行きます、まやさんとイエイイエイみんなでぬくもりの湯でいろいろ食べます。しかもイベント告知よろしくね。今日のお昼ご飯です。今日私はチャーハンにしました。スープがついて600円。みんなで食べます。次はシエスタに行きます。マヤさんとゆかさんと打ち合わせ中でございます。そしてみんなもいます。今日の夜ご飯です。今日はシエスタでナポリタン、そしてミニカレーを添えて食べます。帰ってきましたよ。そしてね、またこの後一回お家帰って着替えてから体バーなので中入って着替えてきます。あたたたた、エリコロの動画。はい、じゃあ準備できたので行きます。おいわけ地域交流センター、着いた。今日はね、ちょっといろいろ打ち合わせも長引いちゃったりもしたので、ちょっとね遅れていきますって言ってあります。よし、た行きますよ。すいませんでした。あの、そうそう、椅子に座って、最初から今日は YouTube を見て椅子にしました。あー、すごい、さすが。ありがとうございます。はい、ということで今日は足を負傷しておりますけれども、負傷中でもできちゃう体バーでございますね。椅子に座ってね、椅子に座って今日はやっていただきました。みんな付き合ってくれてありがとうございます。ありがとうございます。そんな、ね、あの足を使わなくてもできちゃう体バーなんですが、なんとこの度オンラインでもできるようになりました。7月にですね、8回のレッスンがあって、はい、1回でもいいんですもんね。1回のレッスン受けるだけでも大丈夫なので、私たちも受けます。イエイ。私も受ける。私も受ける。違うレッスンでもみんなで受けますので、どうぞこちらの、ね、動画見ている方で気になる方いらっしゃいましたら、動画の概要欄に先生のインスタグラム貼っておきますので、お申し込みご質問などお気軽にお寄せください。はい、ありがとうございます。で、早めにね、もうやばって決めたら早めにもう申し込んじゃった方がいいかもですね。ね、そんな感じで私たちは今日も元気です。帰ってきましたよ。もう無風でございますよ。しかもね、今もう7時半過ぎてますけど、まだ明るいですね。鳥もなんだか鳴いてますしね。中入ります。はい、というわけで今日も一日が終わりました。ということで、まずは足の状態でございますけれどもね、大丈夫ですよ。大丈夫なんですけれども、実はね、朝はね、ものすっごい調子よくって、スタスタ歩けると思ってね、スタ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 ね、こう歯磨きに行くときもスタスタ行ったりとかしてね、ちょっと痛いけど大丈夫っつってね、あの元気でやってたんですよね。そう、それでね、今日ね、ちょっと坂道を登ってみたんですよ。そしたらね、また痛くしちゃったの。そんな感じでございます。バカですね。安静にしなきゃいけないと思ったんですけれども、あ、もう大丈夫だなと思って、リハビリがてら頑張ってみようと思ったら痛かった。でもね、
結構ね、体ね、どっかこっかで痛くすること私たびたび最近、しかも最近すごい多いですよね、どっか痛くなるの。やだそう。で、まあそれ言ってもしょうがないからあれですけど、そう、でもね、そのたんびにすっごい気、なんていうのかな、学習できることがたくさんあって、だってね、平らな床を歩くのにはもうスタスタ歩けるくらいまで回復してたのに、坂をね、こうやって登る運動をしただけで太ももがまた痛くなるっていうことはですよ、坂を登る時は前のももの筋肉をにすごく負荷をかけているんだなっていうことに学びました。そんなの知ってる人の方が多いかもしれないですけど、そう、私はね、身をもってね、そうやってね、やっていかないとね、本当、わからない女なのでですね、そう、それをね、ちょっと学びましたね。すごいな、体ってすごいなって思いますね。本当、やっぱこうグッグッってね、前ももにねがかかるんだなって改めてね思いますよね。そう、そんなんでちょっとまたちょっとよくなったと思ったけど痛くしちゃったんですけれども、でもね、それ以上なんかその中のもっと奥がどうのこうのって感じでは全然本当ないですね。本当傷にもなってる部分もあるから、そこがちょっと痛いのと、まだ腫れが引いてないっていうのもあって、 でもちょっとね、朝より腫れちゃったかもしれないけど、でも全然大丈夫なんで、うん、このままいい、治る方向に向かうんだと思います。そんな感じです。うん、なんかね、病院に行くほどどうのって感じではなさそうですし ね、改めてこうやって喋るからね、すごい大丈夫かなって なっちゃうかもしれないけど、意外とね、大丈夫だと思いますよ。はい、そんな感じでございました。それでね、今日は朝からね、起きた瞬間になんかちょっといろいろ連絡しなきゃいけないところがあったりとかしてやってたんですよね、やり取りを。そしたらね、ご飯も食べずにあっという間にね、お昼になっちゃって、あ、お昼っていうかね、ちょっと10時ぐらいになっちゃって、そこからご飯なんだかんだ言ってちょっとでしとこうと思ったのにしっかり食べちゃったりとかして、それでね、その後カレーライフっていうね、YouTube チャンネルをうちの旦那さんがやってて、そのね、カレーライフっていうチャンネルは市販のカレールーを使わないカレーのレシピチャンネルっていう感じでやってます。それのね、撮影だっていうことでね、ちょっと手伝おうって言ってね、やってたんですけれども、私ね、今日あかねさんに昨日作ったトドマツの精油をね、お渡ししたかったから、今日ね、本当はお寺安隆寺さんの方でヨガがあったから、本当はね、それ出たかったんですよね。出る予定でいたんですけれども、足痛くしちゃったから、ね、さすがにヨガはね、足使ったりもすること多いからできないなと思って、それでね、今日は後で終わりがけに行くねって言ってて行きました。そう、その時に今日ね、その安隆寺さんで渡辺さんちっていうね、お店のベーグル、渡辺さんちのね、かなこさんが作ってる美味しいベーグル販売があったから、ベーグルももう、ね、欲しいからね、行って買ったりとかして、みんなでお話とかしてね、ほんとね、ちょっとのつもりがね、ほんと喋っちゃうんですよ。みんなお友達とかね、集まるしね、知り合いの方とかもいらっしゃったりするからね、それでわーって喋っちゃって、それでね、早く戻ってカレーライフの撮影のお手伝いをしなきゃいけなかったんですけれどもね、ダラダラーっとね、結構1時間くらいその場でいろいろお話ししたりとかしてたのかな、楽しくね。そう、それでね、足痛いのを見かねてまやさんがね、車でうちまで送ってくれたんですよ。そう、それでね、せっかく来てくれたからと思って、まやさんからいただいた植物とか、剪定したところとかね、いろいろね、こう披露してたんですね。どうでしょうかみたいな感じで、こうなりましたみたいな感じで、でね、聞きたいこととかもあったから聞いたりとかしてね、そんなこんな話してたら、旦那さんがね、ちょっと休憩があったら外に出てきてくれて、で、本当は私今日予定がいろいろ入ってたから、インボディをね、測りに行くって決めないで、行ける時間があったら行ってこようって思ってたんですか、自分の予定の中で。そしたらね、旦那さんがね、お手伝い大丈夫だから行ってきていいよって言ってくれて、やったーと思って、それでね、その後すぐね、まやさんと一緒にね、インボディ測ってきました。でね、結果なんですけれども、私
前回と変わんないなって思ってたんですけど、なんとね点数1点上がってました。やったー、じゃーん。63点が前回で、今回が64点でございました。やったです。あー嬉しかった。なんかねその場で測って出た時、あなんか前回と変わってないですって話してて、でね体重も増えてて、で体脂肪率もちょっと増えてたんですけど、なんとね筋肉量が前回よりも1キロ増えてたの。 1.2キロ増えてたんですよ。筋肉がそうで、すごくないですか。すごいと思います。すごいと思いますって自分で言っちゃったけど、そうなんです。だからねそれで点数上がったんだと思います。嬉しかった、イエーイって感じです。まあ、毎月ね行けたら絶対行こうと思ってるので、この調子で点数上げてって、最初の目標は70点かな。70点行けたらよし頑張ったって思えるなって思うので、ちょっと目標はね、70点台頑張っていくぞって感じでやっていきたいと思います。私まだね何回か測ってますけど70点台は行ったことないんですよね。そこまで行くのにはね、並々なる努力が必要かもしれませんけども、コツコツ続けて いければいつかは なれるであろうということで、希望を捨てずに頑張りたいと思います。急に小声になりましたけど、そんな感じでねやっていこうかなと思ってます。はい、そんな、そしてねもうねお昼ご飯をね結構インボディ測るから、その前には食べたくないねって話になって、それで終わったからすぐ食べようっていうことで、それで隣にね今回行ったぬくもりセンターっていう役場の方の会場で測ったんですけれども、その後すぐね建物続きぬくもりの湯があるんですが、そこの飲食コーナーのねところでみんなでねご飯頼んで食べました。そう、あそこねお風呂だけの利用、お風呂と一緒になってるんです、軽食コーナーなんですけれども、軽食コーナーだけ利用も全然できる場所になっておりますのでですね、もし気になる方はぜひぜひ行ってほしいなと思いますけれども、そして安くてね結構ね美味しいんですよ。そう、いくこさんもいますしね。そんな感じで今日もね私チャーハン食べて、みんなもねいろいろ食べてね楽しく話して、でそこで結局1時間半くらいかな、またその場でお話しして、でね旦那さんの手伝いでも飲んなきゃなと思ったんですけど、逆にね旦那さんね今回集中して一人で撮影できてるから、逆にね撮影の途中で戻られても困るっていう感じだったから、あとね1時間後くらいに帰ってきてっていうのもあったからね、心置きなくそこで喋ったりとかして、そういろんな話ねできて楽しかったですよ、ほんとね。そう、そんな感じでした。そしてその後にゆかさんと打ち合わせがね、シエスタで待ち合わせして、打ち合わせがあったからお仕事のなので行って、それで打ち合わせしつつで、まやさんもいくこさんとかも来て、いくこさんじゃない、るりこさんとかもね来たりとかして、萩原さんも来て、それでねまたねそこでわーって楽しく喋ってたんですけど、すぐね横でねこう私たち打ち合わせして、その後ね終わったらねそのまますぐねみんなと参加してね、いろいろお話とかしてね、もう今日はねすっごい楽しかった。一日いろいろあってね、あそう、それで終わってないんだよ。それから忘れてはならぬ体バーがありましたからね、それで体バーで今日もねすごい頑張ってねやったんですけど、そうそう思い出した、そう体バーに行く前に、まあ、今日はもしねレッスン一応出て、それで足痛いからみんなはね普通にいつものレッスンやってもらって、私はね椅子に座って足使えないから椅子に座っ
で、できることだけやろうと思って、それで行ったんですよね。そしたらね、大井先生がいつも私のこの動画を見ていただいておりまして、本当にいつもありがとうございますって感じなんですけど、そう、それでね、こう足を負傷したことを知っててくれて、で、今日は椅子に座って、やれる体バーをやってくれて、みんなもね一緒に新鮮だねとかって言ってくれて、それで一緒にね椅子に座る体バーをやってくれて、でね結構ね呼吸、その骨盤底筋の運動を鍛える運動っていうのを中心にやったりしたので、それだけでもねなんかねすごいですよ。呼吸を、この骨盤底筋を意識して呼吸法をやってるだけでもじんわり汗かくんですよね。そう、それでね、すっごいね、すんごい眠くなりながらね、もうね、やりました。だからもう自律神経すごい整ってね、副交感神経がなんかね、優位になってね、すっごいふわーっとした気持ちで、すごい気持ちよくなってね、レッスンできてね、今日はそれね、本当にありがたかったですね。そうでね、今日っていうか、いつもね、アロマじゃない、大井先生が、そういったね、ゆったりしたレッスンの時にアロマを焚いてるんですけれども、いつもね、私がブレンドしたアロマを焚いてくれてて、で、今日焚いてたのが試作でね、お渡ししてるやつだったんですよ。でね、結構ね、お花っぽい、森の中のお花畑みたいなのをイメージして作った、香りだったんですけれども、もうね、ほんとね、そのね、香りのせいもあったのかな。なんかラレンダーとかね、こう、ほんと、こう、不眠症の方とかに使うようなね、やつを入れてるから、ふわーっとね、すごいいい、このまま寝れたら幸せ、みたいな感じで、みんなでふわーっとしながらやってね、すごく気持ちのいいレッスンでございました。ね、そしてね、さっきもさらっとお話ししましたけれども、私がいつも出てる体バーのレッスン、これね、7月にオンラインレッスンが始まります。で、もうね、ほんと、体バーを持ってない方も参加できるメニューも組んでくれてるっていうことなのでですね、ぜひぜひ、私のね、エリコロのダイエット日記見てる方、結構ね、私がいつも体バーって言ってるから、体バーってなんだろうってすごく気になってる方もいらっしゃると思うんですけれども、ぜひね、1レッスンからでも受けれるそうなので、しかも今回ね、最初の初めてのオンラインレッスンっていうことなので、結構ね割引でできるんですよね。そういうところもあるから、一回本当に気になってる方はね、オンラインレッスン参加してみていただいたらどうかなと思います。お試しだけでもいいです。そこからね、ずっと続けなきゃいけないとかっていうのもないので、一回はちょっと気になる方はね、出てほしいなって思ったりもしてます。で、運動じゃなくて、ちょっとそういったね、体バーの、その、なんていうのかな、体調がね、良くなることについてのお話みたいな、座学っていうのかな、座学的なね、レッスンもあるので、体を動かさないやつもね、あるから、そういうのをちょっと聞いてみるだけでも、楽しいんじゃないかなと思います。で、私もね、都合が合えば、何レッスンかはね、申し込む予定です。一応申し込み期限が6月末までとなってるんですけれども、ね、ちょっとね、こう、レッスンのね、予約をした後に、一旦そのお支払いとかもあるから、ね、ギリギリになっちゃうとね、なんか支払いできなかったとかでね、受け入れないのもったいないので、早めにね、やっぱり、決めていただいた方がね、安心かもって私が思ってます。私、何でもギリギリ女なんで、ちゃんと今週中にはね、どのレッスンに出るか決めてやろうかなと思っております。はい、そんな感じなので、ね、概要欄に、大井先生のインスタグラム貼ってありますので、そこからね、チェックしてもらって、それで合わせてフォローとかしていただければ、新しい情報とかもね、見れるようになりますので、確認していただければと思います。はい、そんな感じでございました。ね、そんなわけでね、今日はすっごい楽しい一日でございましたけれども、何を言おうとしたんだっけ、忘れちゃったね。最近いろいろ忘れちゃうね。そして今ね、窓開けて喋ってるんですけれども、最近ね、夜ずっと鳴いてる鳥がいるんですよね。
あの鳥何なんですかね。ね、かわいい声でしょ。なんか聞こえました今ね。そう、ちょっと後で調べてみようって思います。はい、そんなわけで今日はこれくらいにしておきたいと思います。最後までご覧いただきましてありがとうございました。ではまた明日お会いしましょう。また。